こんばんは、こんばんは。ミクチャ、ミクチャ配信ぶり、二度目の配信だ。こんばんは。あ、今日お初です。お初、ショールームではお初ですね。そう、ミクチャ配信ありがとうございました。そう、もうパジャマです。今日はね、ミクチャ配信終わった後お出かけしてたので、ちょっともうパジャマになりました。まったりしたくて。1日2回配信があると不思議な感じ。確かにちょっと不思議な感じ。私も、あ、バク君じゃないです。これは白クマです。この人は白クマです。そう、まだ全然寝るわけじゃないんですけど、ちょっとまったりしたくて着替えました。まだ寝ませんよ。そう、白クマもいた。この子がそもそも一番なんて言うんだろう、古株ですね。古株なんて言うの、子さん。一番ベテランですね。そう、子さん、ちょうどいいサイズ感で愛用してます。そう、この人にはだいぶ助けてもらいましたね。うん、何度助けてもらいました、このクマには。今日早起きしたから眠くないって。でも早起きって言ってもね、普通に何時だっけ、何時に起きたっけ、今日9時とかだから、そんな早起きでもないんですけど。そうですね、もう大量の涙を吸い込んでるかも。かもしれないですね。今日眠そうって、いや、眠いのかな。なんかすごくまったりとした気分です。あ、ツイートもしました。見てくださいました？トローンとしてる。私は割とこんな感じかもしれない。あ、コメントもした、嬉しい。あ、秒でいいでした、やったー。お、秒でリップしてくださいました。そう、あのカフェね、あのカフェ歩いて行った。なんかバスとかを乗り継いで行きました。そう、おしゃれなカフェだった。今母が来てるので、母が行く場所調べてくれて私はそう、ついて行きました。そうですね、なんか森に帰りたい、自然が多いとこに行きたいとだけ私は言ってたんですけど、母が探してくれてた。そう、ちょっとお母さん写真うまいねって。そうなんですよ。それちょっと聞いてほしい。びっくりした。
母さんもともと写真撮るの上手くなくてなんか上手くなくて全然なんかなんだろう、なんか画角とかがすごい なんでこう撮るのみたいな撮り方だったんですけど、今日ね久しぶりに撮ってもらったらめちゃめちゃ上手くて、そうびっくりびっくりした、なんでだろう、なんでなんか覚醒したって言ってました撮ってくれてるのに失礼って、そうちょっと失礼なんですけど前までね、前までそんななんかなんか変だったのに、あれってそう、うまいよね、そうぜひぜひぜひ見てください、あのメールにも送ったのでいや、お母さん、え、勉強したのかな、そう、それがね、ちょっと今日一のびっくりだったえ、まるかりん写真スクールに通ってたの、え、そう、ちょっとなかなかに漏れてる写真なので、ぜひツイッター見てください、お母さんインスタ始めたのかな、どうなんだろうそうなの、なんか最近でもね、この今の季節本当に歩くのが心地いいですよね、いい季節だ、いい季節だね、今日良かった、なんかちょうどいい気温でした、すごくすごくちょうどいい気温だった、結構歩きました今日ね、歩きたくなる季節ね、今の季節の空気感すごく好きです、私もです、あ、今がこの気温が続いてほしい、花粉は大丈夫って、今花粉飛んでるんですか、花粉は、あ、待って、今日ね、え、あ、今日、え、そう花粉かも私あ、え、花粉飛んでるの、あ、花粉だったかもしれない、ちょっと今日そのような症状があって、あれ、え、風邪ひいたかなとか思ってたんですけど、花粉？花粉？あ、花粉なのかな、ちょっとなんかなるほどって思った、あ、そうなんだそうなんだ、花粉飛んでるんだ、ギャフンギャフン、へえ、なんかそんなこと言ったら目もかゆい気がしてきた単純、なんか目もかゆいような気がする、なんか本当にかゆくなってきた本当にかゆくなってきた気がするんですけど、単純すぎかな、気持ちの問題？影響されやすいのかな？かゆい、かゆいって方言なの？ IKKO さん、めっちゃ可愛いギフトありがとうございます。ちょっとウィンクが下手くそでした。マー君、もうギフトありがとう。綺麗だよギフトって、かいい、え、かいいって言わない、かいい、
え、なんかさ、私家に帰ったら、家に帰った瞬間にその外で着てた服を脱ぎ捨てたくなるタイプなんですよ。もうすぐに楽な服に着替えたくなるタイプで。え、皆さんどうですか？だからそう、今日はね、もう朝からちゃんとした服をずっと着てたので、もう配信するから着替えようかなって思ったんですけど、ちょっともうパジャマです。あ、同じ？あ、結構同じ服の、あ、みんな、じゃあみんなそうなのかな、みんなそうなんだね。なんかもうこうラフになりたいよね。あ、みんななんだね。あ、なるほどなるほどジャージしかってそうだね、もう家はね、家の中はジャージしか勝たんですね今日下はジャージじゃない、なんかパジャマとセットのセットのズボン、パジャマです。そう、もうそうパジャマにモコモコの靴下が一番まったりですね。まったりまったり。あ、そうそう、ちょっとちょっといいですか？小林さん、可愛いギフト10個ありがとうございます。10個ありがとう。さっきメールで、私土曜日どう過ごしてましたかみたいなメール送ったんですけど、あれ送った後に気づいて、今日は日曜日でしたあ、怖い怖いって言われてる。全然そんな、全然大したことでもないんですけど、それをちょっと訂正とお詫びを申し上げます。本日は日曜日です。ロールキャベツさん、クマありがとうございます。クマありがとう。そう、日曜日だって送った後に気づいたけど昨日のこと聞いてるのかと思った。申し訳ない。もう なんでだろうね。もう、なんでだろう。土曜日って流れで打っちゃってた。気分は土曜日だったのかな。そっか、今日サザエさんの日だったんだね。土曜日好きすぎ問題。あれかも、私まだドラえもんの録画をまだ見れてないから、私の中の土曜日は土曜日を終えれてないのかもしれない。そうね、日曜日の朝ワンピースで始まるね。なんかワンピースさ、福岡で合ってた放送時間と広島で合った放送時間が多分違って、広島の方が早くにあるんですよ多分。え、そうだよね。そう、だから広島に来てからはワンピース見れない率が高くなりましたえ、そうだよね、福岡は9時半そうぐらいからあるんですけど、広島だと8時半なんかそれぐらい早くてそう、だからちょっと広島に来てからね、あんまりワンピースの時間起きれてないんです
そう、9時半だったらね大体起きてるんですけど、そう8時台ちょっとね早いよね。ね、録画したらいいのに。確かに確かに、それこそそれこそ録画だね。ビルマさんも可愛いギフトありがとうございます。そう、そこの1時間はなかなかに大きいんですよ。皆さん今日日曜日何してました？そう、私ドラえもん以外に録画ってそんな知ってなかったから、録画できることにそう気づきました。白熊に名前あるんですかって、名前はねなんかねロマってつけてました。いつだっけ、結構昔に買ったので、その時買った時つけました。お、お仕事お疲れ様です。 CD 開封の開封式してた。良いですね。お散歩教えないって、なんでなんで教えてくれないの。今日は家でゆっくり。それはよきよき。公園のアーカイブ見てた。おお。ゴロゴロしてました。ゴロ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 が一番ですよ。あ、そうそうそう、白ロマロマさんってね名前つけてた。そう、みんな気づいたんだね、白クマの。そう、白クマロマロ、白クマのロトマだったと思う。いつ買ったっけな、結構前。結構前。高校の時にはもういたので、高校高一、中三、高一、高二。覚えてないや。気づいたらいました。お、いいネーミングセンス、やった。ピーちゃんよりいいって、ネーミングセンスが上がってるって、そんなピーちゃんは、ピーちゃんに勝てる名前はありませんよ。ロマさんどうやって洗うのって、なんかねおばあちゃん家で洗ってもらったりした。だからちょっと私は洗ったことないので分かんないんですけど、どうやって洗ったんだろう。なんでだろうね、なんでだろうね、なんでおばあちゃん家で洗ってたんだろう。そこの経緯は覚えてないんですけど、明日から月曜日、小林さんバラいっぱいありがとうございます。カズサさんクマありがとう。ヒートテックが見えてた、ヒートテックが見えてた。明日
からハロウィンイベントが始まりますって。ショールームの？ショールーム？そんな季節か。そんな季節だよね。24日。あ、そう、ちょっとご報告があります。先ほど部屋の布団の毛布を追加しました追加しました。ちょっともう寒いかなって思って、毛布と掛け布団2枚体制で行こうと思いますそれはニュースだって。そう、大ニュース、ビッグニュースあちこさん、お化けありがとうございます。あ、こっちも追加したよって。お、気が合いますね。一光さん、いいね。10個、いいね毛布の追加がいいねってこと？ありがとう、いいね。福岡の子って、そう、出身は福岡です。あ、ハロウィンイベントってそういう感じのイベントか。豪華フルーツなの？何のフルーツなんだろうね。フルーツ、あんまり九州の言葉出ないよねって。でもそれは結構言われるかもしれない結構そう言われるんですよね、方言。でもそう、福岡、博多じゃなくて私北九州だったから、博多弁はそんなもともと使わないかも。チカッパお腹いっぱい痛い使っていこうかな。あ、でもそう、たまにそうメールとかでそれ方言って言われることはあります。壁チョロ、壁チョロは方言らしいです。壁チョロ、壁チョロわかりますか？壁チョロはヤモリ、ヤモリのことです。ヤモリだよね、壁チョロ。壁チョロっていう、私の家だけで言ってたとかじゃないですよね。トカゲとヤモリは一緒ですか？ちょっと違うのかな。髪切った、切ったよ、切ったよ、髪切ったよ、昨日切ったよ。思ったより短くなったよタンポポのお酒さん、モンキーありがとうございます。シカラシカ、博多弁なのかな、使ったことない。ゆうきあきたさんもギフトありがとう。そう、おせんちは意外と結構短くなるんだっていうことが分かりました。そう、結構これまで3センチぐらい切り揃えてくださいとか言ってたんですけど、そしたらなんか全然長さ、なんだろう、全然あ、何も変わらないなって感じだったから、5センチって言ってもそんな変わらないかって思って、5センチくらい切ってくださいって言ったら、
思いのほか短くなりました。鳥さんさんも魔女の帽子10個ありがとうございます。今くらいがベストってどうだろう。でもなんかね、個人的にはもうちょっと短いぐらいが好きかもしれないけど、もともとそんな切る予定はとりあえず長いままでしばらく行くつもりだったので、思いのほか短くなったけど、一番個人的に好きな長さはどうだろう、あとちょっと短めぐらい。なんか本当に私がオーディションで入ってきた、受けてた時ぐらい、2年前、ちょうど2年前ぐらいの長さが割と好きかも。伝わるかな。ボブより長めみたいな。でもとりあえずしばらくはちょっと巻いたり練習したいので長めでいこうかと思います。なんとなく理解。15センチも短いの？ちょっとヒートテックが見えちゃうな。これぐらいかな。なんかすごい今まったりしてる、心がまったりしてる。眠いのかもしれない、わからない。今眠いのかな、お眠の時間。そうですね、今日もね2時までには寝ます。2時までには寝ますね。ヤマイさん、めっちゃ可愛いギフトありがとうございます。なんかあれだ、ちょっと構えすぎたらウインクって下手になるんだね。構えなくても下手だった。でももっと、じゃあ早く寝よう。そうだね、お風呂に、どうしよう、ちょっとこの後の計画を立てます。お風呂に10時半に入って11時半に上がって、まあいろいろしてたら12時になって、12時から、まあ、ゴロゴロしたら1時になって、あ、じゃあ1時までに寝ます。結局あんま変わんなかった。結局あんまり変わらなかったけど、じゃあ1時までに寝る。私ね、お風呂から上がったらゴロゴロするんですよ。なんか、だってスマホ見て漫画読んだり、大体漫画って12時とかで更新されるじゃないですか。それで更新された漫画を回ったり、
更新されたアニメ見たりしたらなんか時間経ってますよね。それがいけないのかな。ゴロゴロしてたら勝手に眠くならんって、いや眠くなるけど頑張る。あ、まだまだまだいける、まだいける、まだいけるぞって。静岡の天パのたけさん、お化けありがとうございます。ゴースト、電子で漫画は睡眠に良くない、それなんか言うよね。寝る1時間前には電子機器、スマホとかをとかテレビとかは見ない方がいいってよく聞くよね、言うよね。え、できてる皆さん。それ私もう何度か挑戦しようと、そうしようって試みたことはあるんですけど続かない。ね、ブルーライトが良くないみたいで。あ、結構、あ、仲間が多い。あ、無理な方多い。え、だよね。ショールームの見るのやめました。それはちょっと、それはダメだ。まだ話そう。ねえ、え、ブルーライトは悪夢の原因になるのはだからかな。え、でも言うよね、本当に。なんか睡眠の質が悪くなるみたいな。そこ仲間を見つけて安心しないって。あ、バレたか。バレたか。どうしたら、どうしたらいけるのかな。え、無理じゃない。え、どんなに頑張っても無理じゃない。寝る1時間、あ、じゃあ1時までゴロゴロして、1時から2時まで無駄に、じゃあ頑張って起きとけばいいのか。寝ようって思ってから1時間寝なければいいの。もう暇だよね。脳が落ち着かなくなるの。あ、絵本とか読む。あ、そっか、紙の漫画を読めばいいのか。あ、瞑想する。そう、結局2時になってしまう。紙の漫画を読めばいいのか。そっかそっか、そうしよう。じゃあでも最近紙、もう紙の漫画、最近割と電子で漫画買ってるからな。マー君、クマありがとうございます。クマ、あ、ヒートテック。ヒートテック、クマありがとう。朝に読もうってする？え、じゃあ夜アニメはどうやって見たらいいんですか？あ、もうそういう発想がダメなのか。あ、じゃああれだ、昨日だっけ、ショールームでアロマキャンドルの話したの。昨日か。昨日話した通りにアロマキャンドル買って、寝る前に1時間瞑想して寝たらいいのか。じゃあそれでいこう。アロマキャンドルはじゃあ
全てを解決してくれるかもしれませんね。ね、だんだん悟りを開くかもしれない。じゃあちょっと皆さんも一緒に頑張ってみよう。寝る1時間前はブルーライトを浴びないという生活。難しそう。こんばんは、こんばんは。けんちゃん、お化けありがとうございます。ゴースト、さやかりん、スマホなし生活何日できるって。でも何もしなくていいんだったら何もしなくて、なんか自然の豊かな家にそこで何もせずに暮らすとかだったら多分何日でも行ける気がするなんか悟りを開くかも。おばあちゃん家に泊まるとかなったら割といけるかも。あ、でもアニメはタブレットで見ますタブレットもなしですか。それはちょっと、ね、あ、それもなしか。はい、反則って。テレビはありですか。あ、でも3日、じゃあ3日にしとく。3日ぐらいかな。あ、テレビはいいの。え、その基準はなんだ。テレビは皆さんいいってテレビはいいのか。でもなんかこの前、いつだっけ、数日じゃない、1週間前、2週間前ぐらい、なんか急に電波つながらなくなって、ネットがなくなって、すごい焦ったから、なんか私はネット環境に依存してるんだ。あ、そう、多分それです。それです。なんか初めね、私の携帯だけ壊れたかと思って、ずっとなんか私の携帯だけ電波を受信しないんだって思って、なんかいろんな場所ぐるぐるしてたりしたんですけど、ちょうどその時お仕事で、つながりませんって言ったらスタッフさんに、あ、多分、なんかそういう状況だよって言われてそう、でもね、私の携帯なんか最近ちょっと調子は変わるくて、なんだろう、なんか 3G みたいになってることが割と多くて、つながりにくいことが多いから、あ、ついにもうつながらなくなったんだって思って焦ってたけどそういう状況でした。そう、電波の状況だった。あ、3G ね3G ね。
3G でもそうぐるぐるしてました、その部屋から出てなんかいろんな窓際に行ったり電波を探し求めて歩き回ってたんですけど、そうだからあの時すごい焦ったから、なんかね、多分知らない間に依存してますね、電波に、電波ネットに。俺のも調子悪いって仲間。そうだね、このね今配信もこれもねネットだからすごい、もう現代はネットがすごいですね何の話これ現代の話になってる、現代社会ね。残業やっと終わったって、お疲れ様、まったりしてください、この後まったりしてね、まったりしましょう。まったり、ねえ明日から1週間頑張ろう、頑張ろう、程よく頑張りましょう。松さん、お疲れギフトをありがとうございます現実に戻さないでってあ、じゃあちょっとごめん、今の間だけはじゃあ忘れよう明日のことはあ、そうだよね、あと1週間で、1週間、ちょうど1週間でね、オンラインお話し会が始まりますね。あ、違う、1週間じゃないや、ちょうど1週間後は公演だ、2周年公演なのであと6日後ですね。6日後、話か、今から緊張って、私は全然緊張しなくて大丈夫だよ原田と話すのは全然緊張しなくて大丈夫です。久々だから緊張する？久しぶりだから緊張、緊張しないで、そんなあ、でもそうだよね、なんかずっとこう待ってる時間とかが、あ、こう待ってる時間とか緊張しそう、確かにね、時々バクバクなの？
あの時間割としんどい待ってる時間いつも寝落ちしそうになるってそれはちょっと、それはちょっとまったりしすぎな気もしますけど、でもそれぐらいがいいのかな。じゃあなんかさ、あれだ、なんか何かをして気を紛らわしながら歌ったりしながら待っててください。そうだね、テレビとか見ながら。ちょっとつながって皆さんが歌ってたら、あ、つながってるよって呼びかけます。イクゴぴょんぴょんさん、かわいいギフトありがとうございます。あ、待ってる間ずっとスタッフさんが見てるの？あ、そうなの？じゃあ歌ってたら歌ってたら聞こえ、歌も聞こえるのかな、音声も聞こえるのかな。え、音声も聞こえるの？それはちょっと恥ずかしいね。それはちょっと、ちょっともう私だったら多分ずっとこうってしてる。炭酸せんべいさんも可愛いギフトありがとうございます。だんだん目がシパシパしてきた。これは眠いのかな。もう皆さんがそんなこんなわけで、そんなこんなわけで催促、そんなこんなわけでにしようかな。私そうだね、メール送らな、お休みメール送らなきゃ。お休みメールの時間に今気づいた。そうか、お休みメール送らなきゃ。ということで、じゃあテロップを書こう。はい、じゃあということで今日は日曜日ということでね。じゃあそう、メールでは今日土曜日って書いちゃったので日曜日ということで、そろそろ壇上読ませていただこうと思います。周知の事実
それはそう知っとるでって。はい、じゃあ13位、松さんありがとうございます。12位、ゆうきあきたさんありがとうございます。11位、かずささんありがとうございます。10位、静岡の天パのたけさんありがとうございます。9位、やまいさんありがとうございます。8位、まーくんありがとうございます。7位、ロールキャベツさんありがとうございますありがとう。6位、タンポポのお酒さんありがとうございます。パクのぬいぐるみ買いました。あ、パクくんお揃いありがとうございます。5位、ハーツさんありがとうございます。4位、山正さんありがとうございます。3位、一光さんありがとうございます。2位、鳥さんさんありがとうございます。そして1位、小林さんありがとうございます。パチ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 。そして本日のラッキーフォーティーの方は、だんだん、絵本を巻きの人さんです。ありがとうございます。パチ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 。はい、じゃあということで、この後お休みメールを送ろうと思います。明日からまた新しい1週間ですが、まあのんびりと頑張っていきましょう。無理なく応援してます。ということで、じゃあ今日の配信もありがとうございました。おやすみなさい。バイバーイ。おやすみー。